イアン VS スター、アッパーブラケットのラウンド3。さあ選手、まずはボス席からスタート。ボス席にザップ、空か、空だ、ラバーハウンド。イアン選手文句 LSP、 縦の選手にローリングババリー、これは文句のロイジャイデッキに見えます。空への対応カード、イアン選手ウィザードです。バイド、おっと、あ、止まった。おー、ウィズ処理。こうなるともうバルーンは止まらない、止まらないことは分かった。イアン右サイドブッパ、文句のロイヤルジャント。ただここもインドラだけで休養、守れるか。エレスピスタン、ロイジャーダメージ、あーた、もうカドバルキリーで一気に大ダメージを狙いに行く。ロリンババリアン、これインドラの竹も取れる。あー、エアスケドラまで行く。あとはキングを眺めるだけ。縦線スルーしてバルーン展開、スリークラウンを狙うた。エレスピさん、でもダメージは止まらない。ザップを加えて爆破ダメージが通ります。218、あっという間に決めに行くた。インドラだけエリクサーアドバンテージを取りに行く。あとはスペルを狙う、もしくはバルーンの爆破でも、あー、スペルで決めに行きます。122、スペル圏内、バルーン、そして限界突破のザップでフィニッシュ。爆破の削りは届いている。スリークラウン圧倒すると、 GG。イアンバスター選手2試合目です。イアンレイジにダクプリザップ、少しゴブジャエも香ります。文句にエレクトロスピリット、ター選手ウィザード、さっきイアン選手が使ったようなロイジャイデッキでしょうか。であればトリトンがある、白旗を上げるイアン。赤分トリトン、イザードのコルスが、お、あ、でもボンパープラスの矢の目でイズ処理、でも防衛は間に合っている。ボンバーダメージを許さない。エリクサーリードはイアン選手、ただこのザップでエリアドリーブン。相手の手を見てからター選手動きます。カルマリフレッシュのターン、バリアはミリで残る。トルト引っ張り、プリンス残るか。プリンス、エリスピプラスのビザード防衛、これプリンス突進ダメージ、タワーには入りません。1900ダメージリードはイアン、そしてもう次のゴブジャイが展開できている。ゴブジャイプリプリの形、カルマリフレクションを使うことでプリンスの突進を抑えます。これババボンバー処理ができない。さあこうなるとかなり苦しそうなタワ選手、なんとか耐える。1400
いい流れを作れているイアン。フッカター選手はエリクサーコスト低めで抑えなければこの流れは止まりません。矢の目ザップ、レイジを変えるがビザードに残ります。この右残りのビザードの活躍でエリアと取り返せるか。限界突破のロイヤルジャイアント一発、二発、まだまだ足りない。残り時間1分30秒もう一度ターン選手受けから入ります。ゴブジェの止め、カルマリフレクションに耐える。フリーズの攻撃、残る文句、逆サイドアタックです。フリーズざっくり、火力は右に集中。左サイドフェニックス防衛、レイジを加えてロイジャの防衛ですがダメージは下がります。ロイジャイ2100、右側限界突破のロイジャイ、文句はカルマリフレッション。フリーズの竹、ダックの竹も抑えます。トルトの引っ張りはこれダックプリに向いている。1300まだ入る。ロイジャイの HP はまだ残っています。おっと追いついた、いや追い抜ける。 HP はまだある。もう一発届けた、95ファイヤーボールでフィニッシュ。ター選手の大逆転決めた、2対0のストレート。